今回はアメリカの南部地方で有名なケイジャン料理を紹介したいと思います。何かの参考になれたら嬉しいです。それでは始めていきます。改めまして皆さんこんにちは、お元気ですか？ユーナデリーです。今回はですね、私の住んでいますここアメリカの南部地方で有名なケイジャン料理を紹介しちゃいたいと思います。皆さんはケイジャン料理ってご存知ですか？ケイジャンという名前のもとはフランス語から来ていると言われまして、もともとはねルイジアナ州からの発祥なんですけれども、現在ではアメリカ南部全域に広がっていまして、とても有名です。それに庶民的な料理でいろいろなね香辛料でスパイシーなところはありますが、基本的にお米を使う料理が多く、魚介類もふんだんに使えますから日本人に合った料理だと個人的には思います。今回行ったお店はヒューストン市内から1時間ほど車で南下したところにありますクレイジーアランスワンプシャックというお店に行ってきました。このお店はね海沿いの町キーマというところにありまして、ロケーションがねとっても素敵なんですよ。もう一つ同じお店でフレンズウッドっていうね町にもあるんですけれども、詳しく知りたい方は下の詳細欄にお店の情報を貼り付けておきますのでチェックしてみてくださいね。さてケイジャン料理というとジャンボラヤとかガンボなんかが有名なんですけれども、他にもアリゲーターワニを使ったり、クロフィッシュザリガニを使った料理がありまして、日本人にはね馴染みがない食材が食べれて楽しいと思います。この後でねお見せしますね。その他にもアンルイソーセージといいまして、スペインのねチョリソーのようなスパイシーな調整ソーセージやねエビの食材も使ったりしますが、フレンチインディアン戦争後ケイジャンの人々はね英国の植民地であったルイジアナ州に強制追放された時に食糧困難があったため、ワニとかねザリガニカエルなんかを食べていたようです。野菜も地元で採れます玉ねぎやセロリピーマンをふんだんに使ってありますし、ガンボなんかにはねオクラも入っています。本当に素朴で庶民的な料理なんですよ。基本的にケイジャン料理は唐辛子をたくさん使って辛いのが多いんですけれども、じゃあのガンボなどはね野菜や魚介類ソーセージをじっくり煮込んであって旨味が凝縮されてなんだかホッとする美味しさなんですよ。庶民的な料理と言いましたが作るのも簡単ですし、我が家でね作るときは唐辛子系のスパイスを抑えて作ります。野菜嫌いの次男もこのガンボなら知らないうちに野菜を食べてもらうこともできています。このね動画の後我が家のガンボレシピのね方も紹介したいと思っていますので楽しみにしていてくださいね。それではここでこのお店の有名なカクテルを先に紹介しましょうか。確か名前はねスワンプジュースと言ってたと思うんですけれども、テキーラベースのフローズンマルガリータみたいな味です。とても飲みやすいんですが、これだけの量ですから飲みすぎには要注意です。一つのオーダーで2人分の量は十分にあると思いますので、注意してくださいね。飲んだ後はグラスを持ち帰ることもできますし、なんとなく金魚鉢に使えそうな形ですよね。このお店の名前なんですが、クレイジーアランはイカれたアランさん、スワンプシャックは沼地にある一軒家という意味で、ルイジアナ州はねスワンプ、沼地が多いところでスワンプシャックというワードはアメリカ南部で結構使うフレーズだと思います。名前の雰囲気を日本語で伝えるなら沼地の一軒家で気ままに暮らすアランさんといったところでしょうか。それでこのカクテル、なんとなく沼の水の色合いにしてあるようです。画面でお分かりいただけました？面白いですよね。さて、食事の方なんですけれども、海に近いレストランでシーフードのメニューがたくさんありました。アパタイザーにはオイスターにチーズを乗せて焼いたものと名物の、ね、ガンボをいただきました。ガンボの中にはエビとカニが入っていまして、お米も、ね、一緒にこう煮てあって具沢山のスープでさらっとしているっていう感じでしたね。ですのでバケットと一緒にいただく本当に、ね、スープみたいな感じです。我が家のガンボはオクラを入れていまして、もっとねドロッとしています。ご飯の上にカレーのようにかけて食べるタイプです。
私はどちらも好きなんですけれども、家で食べる場合はこのガンボがメインになりますので、お腹にたまるようにしてあります。おそらくなんですが、日本人には我が家のガンボの方が受け入れられやすいと思います。もしね、次回の動画を見ていただけましたら、どちらを食べてみたいかをコメントしてくださいね。楽しみにしています。それでは食べている様子を音声とともに少しだけお見せしますね。How's the gumbo? Yeah. See, there's the crab right there. Oh my god.まだね、食レポは苦手なんですけれども、雰囲気伝えましたでしょうか。それではね、続いてメインコースです。これはクローフィッシュポイルとかシーフードポイルとか言われるものなんですけれども、大きな鍋に野菜やシーフード、ザリガニ、ソーセージなどスパイスとともに煮てある豪快な料理です。ちなみに今このヒューストン地域ではクローフィッシュ、ザリガニの旬の時期でして、去年ねフライドターキーに使った大きな鍋がありますので、我が家でもね早速作ってみようと思っています。もちろんね動画にもしようと思っていますので、それも楽しみにしていてくださいね。画面でお分かりいただけると思いますが、ナイフやフォークは使わずに素手で豪快にいただきます。ここでザリガニの食べ方を主人に紹介してもらいますね。どうぞ。はい、show me how to eating at the crawfish. Crawfish, first off. Uh-huh. Break it like that. Uh-huh. You got the meat right there. Uh-huh. You can either grab it and kind of pull it out. Uh-huh. Easiest way, just like a shrimp, kind of open it up a little bit. Uh-huh. A little bit of a better thing.Hold on, I gotta get the rest. Extra butter and seasoning just in case. Thank you. And then here's the extra plates that y'all didn't eat. Thank you. See, you can pull out the crawfish meat just like that. Alright. Right? If you want to be real Louisianan. Uh-huh. Suck on the head. Gosh. I don't know. Try it.はい、それでは以上になります。いかがだったでしょうか。何か参考になりましたか。もしアメリカの南部、特にねルイジアナ州、有名なところだとニューオーリンズに来る機会がありましたら、ケージャン料理を気取らずに豪快に食べしてみてはいかがでしょうか。これからもヒューストンを中心としたアメリカ南部の情報を、主婦子育て方法とともにいろんな動画を上げていこうと思っていますので、チャンネル登録、ノーティフィケーションベル、もし動画が面白かったよ、ためになったよと思った方、いいねボタンの方をポチッと押してくださいね。それではまた次回お会いしましょう。またねー。